こんにちは、新鮮堂薬局鈴木邦明です。皆さん、強制緩和っていう言葉ご存知でしたか？文字通り強制的に羽を生え変わらせることを強制緩和っていうらしいんですけれども、私はまあ資金ができたら平飼いの養鶏もやろうと思ってるもんですから、まあ養鶏の本読んでたんですよね。でやっぱりそういう自分の専門分野でない分野、まあ私の場合には実務家なんで専門家ではありませんので、全部ね、まあいろんな分野のものにを見て、自分で考えてやってきて、まあ典型的だったのが起立性調節障害ですよね。最後に起立性調節障害って原因絶対これだっていうところにたどり着いたやつは、きっかけは前にも申し上げた通り柔道の締め技の論文、それを読んでこれだってね。だからまあ自分が興味がないよう な分野、興味がないような分野の本のたった一つの言葉で、何かが急に結びついて、答えが得られるようなことがありえますので、ぜひさまざまな分野の本を読むようにしてみてください。で、この強制緩和っていうのを何でやるのかというと、卵の品質が悪くなるからだそうなんですよ。鶏って2年もすると、形がいびつな卵を産んだり、妙に大きな卵を産んだりとか産んだりするので、売り物にならないそうなんですね。そのために強制緩和をする。じゃあ強制緩和をすると何が起きるのかというと、もうあたかも若メスのような卵質になるそうです。じゃあその強制緩和っていうのは一体どういうことで、やるんだっていうと、絶食です。1,2 週間絶食をさせると、まあ 1,2 週間絶食をさせて羽が生え変わるようになってくれると、卵の品質が良くなるそうなんですよ。なもんですから、その羽が生え変わる前に、それじゃあ例えば1週間、絶食したからって羽が生え変わらない段階でやめてしまう、ご飯食べさせちゃうと、餌食べさせちゃうと、卵の品質は良くならないそうなんですよ。だからまあ羽が生え変わってくれるまで絶食を続ければ卵の品質が自然と良くなるということなんですね。で今ちょうど何て言うんですか、断食やってる方が何人かいらっしゃるんですけれども、この言葉でちょっときっかけじゃなくて、断食の効果が出たかどうかっていうのの目安を皆さんにお伝えしとこうかと思今思ってふと思ったんですけどね。断食をやった場合に、例えば3日ぐらいだと、ちょっとよ効果いまいちなんですよ。で、5日なのか7日なのかってことなんですけれども、この鶏の場合に羽が生え変わるのと同じように、今まで、食べたものが悪い方、悪ければ悪いほど断食をやって、体臭、すごい臭い体臭になるはずなんですよ。体臭が臭くなるはずなんですよ。その臭くなったやつがなくなる日まで続けた方がいいです。一般的には早ければ5日ぐらいで臭くなります、遅いと1週間。で、今申し上げた通り、鶏が羽が生え変わるまで、絶食をするのと同じように、一旦臭い体臭が出てきて、その臭い体臭がなくなるまで、断食を続けていただくと、とても効果が出ているというふうにお考えいただいていいと思いますので、まあ、それを参考にしてみてください。で、まあ、この事実はね、動物が絶食をすることで若返るということで、まあ、これは以前も申し上げましたけど、カロリー制限することによって、もう原生動物、ミジンコ、サラグモ、グッピー、ダット、ね、アカゲザルから、もうみんな
寿命が伸びる、ね、ということですので、まあ、私たちもそれをやった方がいいだろうということなわけですよ。まあ、それがあの16時間接触ってことになるんですけれども、まあ、私はあの以前ご紹介してますけれども、週5日は1日1食で、水曜日と日曜日ね、どうしてもね、そば食べたくなっちゃうんですよ。日本そば、あの 一応10割そばですよ。あの2八そばは食べないようにしているので、まあ、小麦を断ってるもんですからね。で、その生活を、まあ、1年数ヶ月前から続けてきて、まあ、今年の1月ですよね、もう明らかに聴力が回復していることに気づいたと。で、12月ぐらいから、まあ、あのボリューム15だったのがなんかうるせえなと思って、どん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 下げていっていったら、まあ、8で十分聞こえた。まあ、あの私テレビ見る時間って、あの帰って風呂入って、で女房がご飯作ってくれてるリビングの横でテレビ見てるもんですから、暇つぶしで、で、まあ、女房 の、 あ の、 その調理とかね、あと換気扇の音で、まあ、数字が変わるわけで、ね、あのボリュームが、うん、そのことで、すぐに気づかなかったんですけれども、まあ、今は8で十分聞こえるという状態が続いています。まあ、とにかくあのこの事実はもしかしたら聴覚神経も、まあ、こういう接触によってね、あの回復したのかなという気はしているんですけどね。まあ、あのもともと私はあの認知症の、ね、女性があの食材あって、あのなんていうのか、メニューが頭に浮かばないので調理ができなくなったレベルの認知症の方々、その方々が問題なくあの食事が作れるように、なった姿っていうのをもう何人も見てきましたので、減食節食断食は、まあ、神経レベルまで若返り効果があると考えていいと思ってるんですよ。だから脳の神経細胞も回復しないっていうのが、あの海馬は回復するってことが分かっているというね、ことは以前ご紹介しました。海馬は6ヶ月で全部入れ替わる、うん、ですから、まあ、6ヶ月間ちゃんとしたものを食べると、自分の何て言うんですかね、過去に対する認識がもう明確に変わりますよね。明確に変わるっていうのは、例えばあの誰もが小さな頃、まあ、小さな頃でなくても、あの若い頃にも嫌なことがね、まあ、最近嫌なことがある人だらけでしょうけどね、ほとんどの方あの、変なもの食べてる人たちと一緒に、生活したり仕事したりしてるわけですから、まあ、そういった嫌なことに対して、ちゃんとしたものを食べてると何が起きるのかっていうと、あのせいでって思ってたことがあのおかげでに変わってくるんですよね。まあ、それはあのちゃんと食生活変えた人ならうなずいて聞いてると思います。で、多分それを感じてないのならば、あの食生活変えているって言いながら、あの自分に、甘くて、これぐらいならいいだろうっていうのはまだやってるんだと思うんですよね。で、とにかく神経レベルっていうことで、あの千嶋先生 の、 あのこの著書に書かれてるあのたことをちょっと引用します。従来脳と心臓は生命を維持するための重要な器官だから、断食によってもほとんど目方が減ることがないと言われてきた。しかし私が断食したカエルの脳について調べた結果、脳細胞も絶食によっていくつかの血球へ逆戻りするものであることを確かめた。心臓や骨髄も筋肉と同様に、血球へ逆分化する。このようにして脳も心臓も断食断食によって血球へ逆戻りするから、脳や心臓も断食によって目方が減少することは確かである。ね、ということなので、ね、神経、脳細胞が血球に戻るんですから、まあ、ほぼ間違いなく血球が新たな脳細胞を作っているのではないかと、私は想定しています。で、まあ、せっかく千嶋先生のやつね、本から引用させてもらったんで、ちくわを食べた人たちのためなんですけどね、卵巣とか精子にちくわを食べた方がはなんちゃらタンパクが溜まってしまって、それが
卵巣とか睾丸を痛めつけるみたいなね、ことが紹介されていましたけれども、それに関連することとして、断食や飢餓によって卵巣は著しい変化を起こす。まず卵子の外側から内部に向かって逆分化が進行する。卵黄中にメラニン色素が現れ、赤血球、母細胞の核が出現、赤血球を形成、血管によって運び去られる。睾丸は初めの間はかえって精子形成は盛んに行われるが、睾丸の組織は血球母細胞へ逆分化する。ということで、こちらも、何ですか、アポトーシス、絶食によって、痛めつけられてしまった、卵巣とか、睾丸ですよね。それが、アポトーシスするような流れになっていくので、本当ね、子供を作らない方がいいって言われてますけれども、最低限この断食、さっき言った通りね、自分の体が臭くなったの、一回臭くなって、臭くなったのが消えるまで、続けることをお勧めします。とにかく、マイナスの栄養学ですよね。千嶋先生が盛んに言ってらっしゃる摂食断食、マイナスの栄養学はサーチュイン遺伝子を活性化することが分かると。で、このね、マイナスの栄養学だけが遺伝子と関わってるのではなくて、他の遺伝子に対して何を食べないで何を食べるのかが遺伝子のスイッチのオンとオフに深く関わってるということで、今から論文のやつをご、あ、論文じゃない、引用した記事でご紹介したいと思います。これ現代ビジネスの記事なんですけど、これ1ヶ月ぐらい前に私紹介した1975年の日本食が最強だったっていうのをね、ご紹介してますけれども、それと似たような感じですね。近年のゲノム生物学の進歩によって生活習慣や環境での遺伝子の働きが変わり、病気のなりやすさも変わることが明らかになってきていますっていうことで、これ遺伝病、アイスランドで、こういう遺伝病があるんですね。で、両親のどちらかがこの病気であれば発症し、脳の血管が破れる脳出血により平均30歳で死亡します。病気の原因は1550年頃に生まれたある人物に起きた突然変異で、患者さんは全てこの人の子孫と推測されています。不思議なことに、19世紀までに生まれた患者さんは平均寿命が約65歳だった。病気の遺伝子を持っていても脳出血をはじめとする健康問題が起きることがなかったようです。それが19世紀に入ると平均寿命が下がり始め、わずか数十年の間に半分以下まで短くなった。で、それで調べてみたところ、少なくとも1800年まで系図を遡ることができる15の家系全てで一斉に同じ現象が起きていたということが分かったんですね。で、その背景なんですけれども、アイスランドは気候風土が穀物の栽培に適していないため、動物の肉と内臓、バターが中心で、1790年頃にはカロリー全体の45%を脂肪から得ていた一方で、炭水化物由来のカロリーは25%だった。だから一般に日本人が言う食事としては、良くない食事。で、19世紀に入り、海外から食料を輸入するようになると、1940年には脂肪に由来するカロリーが全体の32%まで下がり、45から32まで下がり、代わって50%以上を炭水化物から摂取するようになった。だから炭水化物は倍以上になったんですね。で、脂肪と炭水化物の摂取比率がほぼ逆転した。これは日本人で言うならば食事の改善につながるわけなんです。ですが、
アイスランドの伝統的な食事が病気を引き起こす遺伝子のスイッチをオフにしていた可能性がある。わかりますね。一般には食事がの内容が改善していたんだけれども、悪いと思われるような、アイスランドの、まあ日本人にとってはですよ、日本人にとっては悪いと言われるような、あの高脂肪食が、その病気を持っている人の遺伝子のスイッチをオフにしていた可能性があるということなんですよ。で、日本も、食の近代化は日本でも起きましたよね。起きてますよね。アイスランドと日本人は体質が違うので、どちらの食事が正しいという話ではありません。確かなのは、一見不健康に思われるアイスランドの伝統食が少なくともアイスランド人の一部の人にとっては健康食だったっていうこと。だから本当個人差、個体差っていうのがあるわけですよね。人種差っていうのも含めて。で、それに関連することとして、腸内細菌層ですね。腸内細菌層は国ごとに大きく異なる。まあ、こういうね、欧米とか中国人の腸内細菌と比較して、日本人の腸内細菌層っていうのはビフィズス菌やブラウチアなどが優勢で、個細菌が少ない。炭水化物やアミノ酸代謝の機能が豊富である。他の国では主にメタン生成に消費される水素が、日本人では酢酸生成に消費される。海苔やわかめを分解する酵素遺伝子が約 90% の日本人に保有されているのに対し、他の国では多くとも 15%。日本人の腸内細菌層には生体に有益な機能が外国人よりも多く含まれていることが明らかになっていると、ね、ということなんですけれども、ポイントとしてはビフィズス菌が多いというのはね、善玉菌ということで皆さんご存知なんだと思いますけれども、ビフィズス菌が腸内細菌の約 10% を占めているので、乳酸菌の100倍以上なんですね。ですから、ビフィズス菌が多いというのは腸内細菌バランスを善玉菌の方に傾けるいい状況になると。でもう一つ、ブラウチアっていうのがね、さっき出てきましたけど、このブラウチアっていうのは日和見菌なんですけど、この辺が多いと痩せやすいんですよね。前に他のことでご紹介してると思いますけどね。でこのブラウチアっていうのは食生活の特徴として、麹を含む食事が多いと増えやすいということが分かっています。で日本人は炭水化物などを栄養素として活用する代謝機能が優れているってことですね。この2番目のやつはね、これはね、はい。で、悪玉菌は低 pH に弱く、酢酸が増えると腸内環境が改善します。ですからこの水素っていうのが酢酸生成に使われるっていうのは、本当日本人の腸内環境が良くなる要素の一つであるということですね。で、4番目はもう単純なことで、日本人は海藻を食べるべきっていうことでしょうね。はい、ということで、とにかく体の遺伝子を食事内容がスイッチオンにしたりオフにしたりするということがあると。で今のご紹介したこういった事実から考えると、この腸内細菌層を良くするような食事を日本人は取るべきだと。そうすることによって、今欧米食で、悪いスイッチがオンになっちゃってる方が多いんだと思うんですけれども、私たちがいい方に行く、スイッチが日本1975年の日本食にすることによって、オンになるだろうと、ね、ということをまたこちらの続きで、これ実験なんですよね。前にもご紹介した1960年1975年1990年2005年でしたか。その食事をラットに取らせてみて、どんな風になったのかっていうことをやったと。欧米食と日本食ですね。で、ラットは明らかに日本食の方を好んで食べたと。で、どちらの餌を食べたラットも体重は同じだった。でも
食べた量は日本食の方が多かったのに、コレステロール値が低く体重は変わらなかった、ね、欧米食の方を食べたラットは、食べた量が少なかったけれどもコレステロールが高かったと。で、日本食を食べたラットでは炭水化物を分解してエネルギーを取り出し、これを活動のためのエネルギーに変える遺伝子の働きが高まっていました。遺伝子のスイッチがオンになったということです。日本食ラットではコレステロールの分解速度に関係する遺伝子の活動が明らかに強くなりました。コレステロールを排出する遺伝子にも同様の傾向が見られましたということですね。日本食を食べた方が一般的な動物でも、代謝が良くなるということですね。米国食で、ストレス応答遺伝子の活動が高かった、言い換えるとスイッチがオンになったということは、日本食と比べて米国食はラットの体にとって負担が大きかったことを意味しています。肥満、糖尿病、脂肪肝の発生率が最も低かったのは1975年の日本食でしたということで、前にこれご紹介してますけどね。でこれ一応ここちょっと見えにくいですけど、ちょっとでかくしますね。どこ行ってた？消えた。あれ？あれ？ごめんなさい。ありました。一応これ書きましたけど、このね、パンとかソーセージ、チャーハン、焼きそば、トースト、ベーコン、トースト、牛乳、サンドイッチ、まあこの1975年の日本食メニューなんですけど、この四角で囲ったやつを食べないようにして、でこのご飯っていうのもきっとで白米のことなんで、玄米に置き換えるってことでさらにいい効果が出るのではないかと私は考えていますので、ということで、まあこれも前にご紹介したやつなので、あれいいんだと思いますけど、ね、これが75年のやつが老化の進行が一番、抑制されていたとね。ここですね。ここです。上に行くほど老化が進んだってことなんで、ね、この75年のやつが老化が一番、抑制されたと。だからまあさっきのね、パンとか焼きそばとかああいうの食べないで、いれば、まあさらにこれがいい方に行くだろうというのが私の意見です。で75年群で、学習機能が維持されていると。これですね、老化でみんなだんだん学習機能が悪くなっちゃったんだけど、75年のは図抜けて、その進行が抑制されているということですね。であとはまあ寿命の延伸ね、これが2005年かで、これが60年、これが90年ということですね。はい、まあとにかく75年の日本食が一番老化の進行、寿命の延伸ができる食事内容だということですね。でこれも最後にもう一回追加しておきます。現在長寿と呼ばれている人々は40から60歳頃の壮年期、中年期に1975年頃の日本食を食べてきた世代である。ね、だから1975年っていうと私は11歳なわけですよ。でその時にもうすでに揚げ物だらけですからね。だからこの40から60ぐらいの中年期の時に、食べ物がまともだから長寿だなんだってことなんですよ。だから逆に言うと今の40代ぐらいの方が、欧米のね、食事、もっと言えば ひどく言えば外食産業とかね、冷凍食品とかコンビニ弁当なんか食べていたらね、そのことにより、明らかにもう調子が悪くなるだろうと、ね、現在の食生活が続けば日本人の健康状態や平均寿命は悪化していくことが懸念されるって言ってますけど、悪化していきます、間違いなく。
で、改めて、茹でる、蒸す、生。ね。あ、違う。煮る、蒸す、生が一番いい食事方法であって、揚げる、炒めるっていうのはもうできる限りやめる。っていうことをお勧めして。まあ、ここもね、砂糖、塩って書いてありますけど、まあ、これ、塩っていうね、くくりが、多分食塩という意味で言ってるんだと思うんで、塩はちゃんと取ってくださいね。はい。まあ、砂糖は減らすという、白砂糖は減らすどころか食べない方がいいですよね。はい。まあ、そんな形で、誰もが、ね、百十社っていうの、これ。読めない。すいません、いつも漢字読めなくて。はい。ということです。はい。今回の話は以上ですけど、冒頭申し上げた通り、ちくわを食べた方々は、ぜひ、冒頭のように、絶食、断食、ね、もう本当に、なんとかしがみついてほしいんですよね。本当にしがみついてほしい。それで、ね、子供、鶏も、本当気の毒で、ね、勝手に食べれないようにさせちゃってるんですけれど、まあ、養鶏家の方もね、それ見て、まあ、辛いんだとは思うんですけどね、まあ、子供さんがちくわを食べちゃったら、もう本当心を鬼にして、食べない時間を、確保してあげて、なんとか、まあ、おそらく子供レベルでも、1週間も食べなければ、体臭が臭くなるはずなんで、ね、まあ、ちょっと子供の場合には今までやってもらったことないんで分かんないですけどね。でも、その臭くなるまで頑張ってくれれば、余分なものが出てたってことになりますので、それを参考に、ぜひ、最後まで諦めずに、とにかく諦めずに、頑張ってほしいと思います。それでは長くなっちゃいましたけど、今回の話は以上です。ありがとうございました。